皆様ごきげんよう。オントマットで地底ジオラマ第2回は千本桜でお送りします。背景いかつすぎ。やだなぁ、ほらちゃんと千本桜っぽいジオラマも用意してますよ。おお、これはすごい。今回は長めですので、完成映像シーンから見るのもおすすめです。背景動画がなんかセンシティブ。何はともあれ、まずはメロディを設置しましょう。場所は前回のジオラマの隣とか良さそうやな。あ、関さんお疲れ様です。関丹さん。とりあえず関さんのお家が横尾延伸工事。関さんかわいそう。ここをキャンプ地とする。ひとまず前回のジオラマと平行の場所にトンネル掘りました。長さはすでに2倍。ポンプマットの数は多分64倍。1日の作業時間は平均10時間。お仕事はうっふ。こらあかんわ。これでサビ1回分くらいですね。先は長い。とりあえずメロディ作っちゃいましょう。センサーマットちょっとテスト。アウト。2000 years later。できました。ナイス。結局この後全部右に置き直しました。なんでやねん。実は演奏を分担してデュエットするスタイルとか、ジェットコースター的なギミック入れてみるとか、いろいろ考えてたんですけど、技術的に再現性なくてボツになりました。これはちょっと残念。そんなこんなでメロディ置き終わりました。いや雑。だって絵面は変わらないんですもん。ちなみにこれが前回の総延長。今回はこれですね。いやなっか。ちなみにここから帰りのシャトルも出てます。なんでこんな長くなってもたん。計画性がないからですね。次は編曲です。今回は難しい曲なので、とある方に依頼を出しておきました。そんな当てあったっけ。お邪魔します。あ、メタモンピーさんお世話になってます。いやだね。今日はよろしくお願いします。めっちゃ本格的。これがメロディですね。この上下の帯がオントマットで使える音域なので、伴奏もこの範囲で作っていきます。と P はおっしゃっています。なんやねんその設定。そしてこちらが完成品。なんかそれっぽい。語彙力ないですね。うるさい。ではメロディと合わせてみましょう。ワクワク。あとは敷いていくだけの簡単なお仕事。先ほどの編曲のおかげで必要なマットの枚数もぴったしカンカンってなもんですよ。何枚必要なん？ですね。これは、いっぱいですね。せやろな。まあそんなこんなで敷設の完了です。どれくらいかかった？丸3日。わお。さてさて内装に取り掛かりましょう。最初に作るのはジオラマやな。事務所です。なんでやねん。やっぱりまずは形から入りたいじゃないですか。割と雰囲気ええな。電気設備も充実。こんなことしてるから投稿が2週間以上も空くんやろ。それは言わないお約束。あのポスターは？あ、それは一番太いスポンサー企業が発行してるクルカのやつですね。生々しい。アトラクションの乗り場を作りましょう。大正ロマンあふれるラーカっぽくしたいですね。千本桜って感じやね。アンティークシリーズでレトロな装い。10段でゴージャスな感じ。成金っぽいですね。やめい。漆喰をハリーのドアをつけーのハリモン乗り場も作りましょう。中略完成。めっちゃはしょるやん。このペースだと動画が1時間超えちゃいますからね。地下にあるとは思えない仕上がり。ここから出発です。先にジオラマエリアの整地をしちゃいましょう。
地上側からスライスする形で露天掘りです。ここはで露天掘りとかいう単語聞くと思わんかった。掘削予定地に三角コーンを置いて、お友達と協力して掘り抜きます。広すぎん。前回は4枚以上はありそう。2 years later。広い。これをさらに掘り抜くんか。気合です。あとはもう作業なんでカットしてもいいんですけど、確かに。ちょっとだけお見せしましょう。あっという間に残り1層、2時間半ほどでした。意外と早い。最下層も掘り抜いて。狭かったので、ちょっと拡張工事。ちょっとの規模じゃない。なんやかんやあって完成。いよいよアトラクション部分を作ります。マウス操作って便利。天井はこれじゃないと手が届かないので必須ですね。今回はこのように何度も折れ曲がるので、その度に内装も変えていきましょう。また大変なことに足突っ込んでる。建築もギャンブルも突っ込めるだけ突っ込むのが男ってもんですよ。自分ギャンブル経験ないやろ。第1レーンを乗り口と同じ大正ロマンな感じでいきましょう。壁は一段奥まらせて立体的に赤レンガでモダンな印象。急に真面目やん。上部分はあえてライトアンティークの壁でモダンな印象に。あかん、語彙力がモダンしかないこの人。天井は迷ったんですけど、鉄のタイルであえて。はいはい、モダンな印象やんな。語彙力少なめな方ですか？ピキピキ。床は10段にしましょう。よき。あとは装飾して完成。第1レーンできました。地下なのに街っぽい。アトラクション感出せましたね。お次は第2コーナー。ポケセンの壁とシンプルな床を先に貼っておきました。それより千本桜にこんなとこあったっけ？ピアノソロとギターソロですね。小ミギターソロとガイランクネバラと言われて久しい昨今ですが、誰もそこまでは言ってへんやろ。せっかくなので第2レーンでブイブイ言わせてやりますよ。第3レーンはクラッシュタイルの壁か。ジオラマに向けて助走をつけるセクションですね。おお、ここでジオラマに突入と。これ完成するん。気合です。不安になってきた。ちなみに今回要求材料が多すぎて時折こうやって収穫してます。ポケメタル様々。多分3000個くらいありますね。金庫を開いたら。合間に縄跳びブレイクで息抜き。早すぎて空飛んでる。残念ながら437回でした。もうええでしょ。序盤はこれくらいにして第2レーンの続きに戻りましょう。お前が始めた物語やろ。天井裏に無線送電を通して、ミラーボール。これは熱い。ついでにゲーミングライトも言っときましょう。このアホさ加減意外と嫌いじゃない。これは何？ですね、説明がめんどくさいんで。サボるんじゃない？はい、完成品です。うわ、なんじゃこりゃ。センサーの信号を延伸するための装置ですね。何に使うんこれ？こう使います。都合。左にある傘車からなんやかんやであれこれしてカクカクシカシカしたら完成です。説明面倒なっててくさ。せっかくなんでダメ押しでモンゴライトも盛大に言っときましょう。ここまで来ると一層すがすがしい。ちなみにこの区画だけで島中の電力設置上限の8割を食いつぶしました。電気代やだそう。楽しいギミック付き。お友達と一緒に遊んじゃおう。普通に楽しそう。ちょっと乗ってみたい。あ、ちなみに第3コーナーもこんな感じになってます。クラッシュタイル派手やけど意外とええね。これで飛んでるコーナー完成です。そういえばすっかり紹介忘れてたんですけど。どこここ？最初の乗り場から降りた直後は一旦ここの踊り場を経由するんですよ。おー、なんかムーディー。死後ですよ。うるさい。詳しくは割愛しますが、出発直後のレバーブを確保するために作った場所ですね。ちょっとでも部屋判定されると一瞬で残響消えるんよな。今回の品ほど苦戦しました。さてさて、皆さんお待ちかねジオラマ作りのパートですよ。待ってました。今回はベンジュシティをジオラマで作ってみましょう。綺麗やけど千本桜関係ある？ない。和風つながりだからいいんです。とりあえず、この穴を広げて天窓にしてみましょう。まずは整地。
大惨事やんけ。前からなら階が全部壊れてたんで危なかったです。悪さする海はしまっちゃおうね。などと供述しており。穴を広げていきましょう。はい、いい感じ。夕焼けめっちゃ綺麗。次はここに白金山を建てます。あそこも海やし。確かワールドの限界やんな。私を誰だとお思いですか？まさか。そのまさか。でもその前に洞窟全体の整地からしちゃいましょう。カメラの向きがくがく。前回と違って自然な洞窟を作ることにしたので、あちこち壊しまくってるから爆学です。でも1ブロック単位で細かく調整はしたりしてます。途中経過。右側削れてきたけど、まだ無機質な感じ。一応技術的なこともお話ししておきますとですね、なるべく2ブロック以上繋がった箇所を作らないようにすると、とても自然な地形に近づきます。確かに適当に削ってるように見えて、ちゃんと段差ができてるな。まだがっつりいって良さそうですね。上から見るとこんな感じ。ちゃんとずらしてあるな。右半分できました。おお、思いのほかいい感じやん。では左半分もタイムラプスでお送りします。そんな機能あったっけ？スタート。スモこれどうやってるん？普通にスイッチ2、2台体制ですね。想像の30倍くらいの大きいやったわ。一応釈明しておきますと、子供たちがスイッチ2をお借りしているだけですので、さすがにこのためだけに2台用意してたら引くわ。こうして見てみると、一度真ん中でくびれて、その後下に向かって広がる形になってるのがよくわかりますね。おい、サボってるぞ。ちなみにかれこれ3時間カメラ掲げてもらってるので、エールを送ってあげています。煽り散らかしてあげたの間違いでは。ちょっとこまごました作業になって変化がわかりづらいですが、この定点カメラを参考に1ブロックずつ出したりして、滑らかさが出るように微調整を繰り返してますね。奥側左に天井への支えみたいなの作ってるな。この辺りからは天井の成形をしてますね。マウス機能と展示浮遊でちまちまとやってます。ここでも段差を作ることを意識してるんやな。建物もそうですし、地形を作るときは特に3マス以上重なっているとそれだけで人工物に見えてしまうので、ざっくりと削って1ブロックずつ修正、これの繰り返しです。ローマの道も一歩から。ようやるわ。さてこれで大洞窟の整地は完了ですね。素材が足りないので夢島へ。誰の島に手を出したのか分からせてやりました。島違い。いやー、連想乱。ソーラン節って今でも体育祭でやるんやろか。それは何よりです。絶対嘘。どういたしまして。そのうちポッケン侵害で訴えられるぞ。さて白金山を作っていきましょう。どう見てもスペースないけどどうするん？はい、できました。嘘。あそこに見えとるは氷山の一角。まだなんかあるんか。いや、ほんまに氷山の一角なんかい。やだな、私たちハリボテジオラマ音符マスターじゃないですか。何その不名誉な称号。ちなみに、マジのガチでエリア限界です。攻めすぎで草。一応ちゃんと仕組みを説明しておくと、まず山を3つのレイヤー、山頂中腹ふもとに分けてます。確かに色と段が違うな。立体絵本ってあるじゃないですか。紙工作が飛び出すやつやんな。あの要領で下から見上げると、この3つが重なって山に見えるようになってます。山が遠くにある感じはどうやってるん？ゲームの仕様で処理負荷を抑えるために円形の影にされてしまうので、それを悪用しています。活用って言いなさい。ちなみにここでもスイッチ2、2台体制で1ブロックずつ調整しました。君はどこを目指してるん？さてお次は筒の塔を作りますよ。これは何してるん？先ほどの円形処理がどのあたりから発生しているのかを確認しています。手前から3本目あたりに立てると良さそうですね。土台建てのブロック仮置きシーの。今回は赤色に染めた木のブロックを使いましょう。アンティークな柱に入れ替えて、おしゃれ壁の上。シンプルな床。屋根ひどいことなってんな。神社特有の平べったい屋根を作るのに苦戦している様子です。先に梁を通しましょう。ちなみにこれは鉄骨。木と鉄のはしご。赤い桟橋。鉄骨追加で立体的に。赤い屋根の支え。真っ赤っか。おしゃれ壁とライトアンティーク。結構奇抜やけど大丈夫。もう満体。柱通して。梁を装飾して。柱も装飾して。屋根はこの形に落ち着きました。2種類の屋根と屋根の装飾を同じ色に染めて交互に並べてるんやね。端っこが上向きに反らせたり、割と色々工夫してますです。1段目完成。
同じものを2段3段と重ねていきましょう。3段目はちょっとだけ内側に入ってるんやね。はい、完成です。スモー。円形処理の入り方もバッチリですね。そういえば鈴の塔って90の塔じゃなかったっけ？そこももちろん抜かりなく。やっぱハリボテかい。知ってたけど。せっかくなんで焼けた塔も作りましょう。作りました。サツカットやめ。尺の都合です。なんか焼きすぎちゃう。ウェルダンに仕上げてみました。今回も右側に大正ロマンな街並みを、左にはエンジュシティっぽい長屋を建てていきます。とりあえず土台を作って、入り口。壁作ってステンドグラスをはめ込み、左右に広げて、ベースが完成です。めっちゃ大正っぽい。ここに緑の屋根を合わせてみましょう。今回大正ロマン建築の資料として、桜大戦の建物をかなりモチーフにしてます。いよいよポケモンも千本桜も関係なくなってきたな。でもほら桜つながりじゃないですか。ポケモンは、チェリブとか、金銀にもポコポケにもおらんやないかい。さて、お隣には時計塔でも建てましょうか。アンティークとライトアンティークを組み合わせてみましょう。これ内装用じゃなかったっけ？筒の塔でも使いましたが、意外と屋外でもいい感じです。レンガと合わせることでモダンな印象に。モダンモダン。ここでも柱で使います。そい。なんやねん。困ったら鉄骨。和洋中なんでもこっちゃで。屋根をつけたら完成。これは屋根に屋根を重ねて綺麗に見せるテクニック。なんかバグってません？バグってません。力は坂よ。いやバグっとるわな。角屋根ではダメで普通の屋根ならいけました。あとははしごでごまかしときましょう。どんどんハリボテ力上がってくな。ここにお店を3つほど建てたら大正エリアが完成。まずは大正のポケセン。知らないポケセンだ。お次は大正のフレンドリーショップ。最後のお菓子屋さんは写真撮り忘れたんで後でちゃんと見せます。この大正ポケモンジムの左にも建物とお庭でも用意しておきましょう。庭を作って、はい完成。もはやダイジェストで知らない。鈴の塔につながる鈴音の小道というエリアも作りましょう。リメイク作品のハートゴールとソウルシルバーであった場所やね。今回天井を開けたことでリバーブがここで抜けてしまうので対策も兼ねてトンネルにしてみましょう。この範囲に建てていきます。とりあえず和風屋根を伸ばして石で囲って洞窟に。滝が良い。いい感じ。柵などで装飾して完成。いい感じの入り口になりました。あとこれはポケモン世界の宗教上許されるのかわからないのですが、ミニタリーも用意しておきました。ポケモン×宗教とかいう考えうる中で最悪のマッチングワード。さて最後に向かって左側に長屋を建てていきましょう。エンジュシティに長屋なんてあったっけ？ないですね。ないんかい。でもほら京都といえば長屋じゃないですか。もうそれは二次創作なんよ。拡大解釈と呼んでください。余計あかんわ。そんなこんなで拡大長屋の土台ができましたよ。拡大長屋とは装飾をいろいろ入れたら、はい完成。長屋っぽい。同じ装飾を連続させないのがコツ。ちなみにうちのエンジュシティは温泉街になりました。うちのエンジュシティとはあとで入り口にゲート作っときました。全カット会。いっかなって。ちなみにポコポケのゲートを模してます。そこはかとないファミマか。長かった建築も次の内装仕上げでラストです。まずは街に合いそうなタイルを決めましょう。いや破壊しとるがな。選ばれたのは海辺の街のタイルやな。早高でした。ちょっと黙ろか。おしゃれ愉快しで一気に都会感出ましたね。TPO に合わせて紙面を変えましょう。君に TPO なんて概念があるとはな。線路の下をカラー鉄骨にしてモノレール感。長屋前。以下略で完成。一気に街っぽくなった。内装タイム。ここからはダイジェストでどうぞ。
唐突な破壊行為。嫌ですね。調子に乗って電気関係を置きまくってたら、マップ全体の設置上限に達しちゃったみたいでして。そらこんなことしてたらそうなるやろ。なもんで地上世界の電力徴収を行っておりました。超電とかもはや世紀末。ちなみに火力発電機12台でようやく動くので、多分ですけど電灯類は全部で340個くらいは使ってそうですね。CO2 排出量終わってそう。そんなこんなで完成です。やったー。では完成品を見てみましょう。無事完走いたしました。夜のトンネルライトアップ普通に綺麗なの笑う。ちなみに最後の花火はどうやっていたかというと、空手王さんが仕込みしてますね。唐突な新キャラ。いやめっちゃ現代的なスイッチ。メタモンピーさん危ないですよ。この舞台裏感割と好き。最後まで見ていただきありがとうございました。ありがとうやで。動画が面白かった方は登録とか高評価とかお願いします。ちゃんとお願いしなさい。それではまた次回。バイバイ。